います。本当にこの国は自由と民主主義を人の土台を根幹から掘り崩してしまったのではないか、そしてそれを国会が行ってしまったことに無力感さえ感じざるを得ません。私たちはこの暴挙を忘れることはありません。ただ申し上げたいのは、この数ヶ月あるいは選任会立ち上げたのは去年の8月でございましたけれども、この1年余の中で本当に多くの市民の皆さんがこの問題に関わっておかしいのではないか、そういう声を上げ始めた。国会の前では学生の皆さん、私立の皆さんが戦争法案反対、強行採決を許すなという声を上げた。そしてそれは一人一人の気持ち、思い、さまざまな今の暮らしの中で感じているもの、いろんなものがあって、そして声を上げ行動に移し、本当にこの10日間ほどは毎日毎日私たちもここに座り込みを続け、そしてチラシを配布しながらお訴えもしてまいりました。その意味でそのことも私たちは同時に忘れてはならないことだというふうに思うわけであります。昨日、今日未明に戦争法案が参議院本会議において強行採決をされました。委員会委員長やあるいは内閣に対する不信任決議など、さまざま野党の国会議員、国会においての抵抗をしましたし、私も昨日は国会前に行ってまいりましたけれども、国会の外で本当に大勢の皆さんが声を上げ、そしてその声は国会の中に聞こえていたというふうに、民主党や社民党や共産党の国会議員が集会の中で訴えていました。その国会の外の声だけでは決してないはずです。全国つつ裏裏で挙げたそれぞれの皆さんの声が、国会の中で頑張る野党の国会議員の皆さんの背中を押し続けてきたということも、これは忘れてはならないことだというふうに思います。しかし残念ながら、本当に悔しいわけですけれども、戦争法案が成立をしてしまいました。後ほどこの松本駅前の集会の中で意思統一したことについては別の方からお話をしていただきたいというふうに思いますが、この数ヶ月取り組んできて感じたことは、いろんな人がこの運動に関わってくれたわけですけれども、まだまだ多くの、圧倒的な多くの市民の皆さんに声が本当に届いていたのかというと、関わりたいけど関わりきれない、何をしたらいいのかわからない、よくこの法案の中身がわからない、あるいは賛成だけれども反対の人たちの声も聞きたい、こういういろんな皆さんがまだまだたくさんいるということも、私はこの1ヶ月あるいはこの1週間駅前に座り込んで
いる中で強く感じたことであります。第一次安倍政権の時にはそれ以前の小泉構造改革の破綻あるいは矛盾というものが吹き出していた、そういう中で数の力でやはり教育基本法の改悪や国民投票法の改正や国民投票法が作られることや、そういったことが行われ、そしてある意味国民の怒りが爆発して第一次安倍政権を潰したわけであります。しかし今回は安倍さんはその経験をやっぱり総括をしてきたというふうに思います。それはまずは経済だ、アベノミクスと地方創生で景気の回復をこの政権は目指すんだということをまずやってきた。その上で今回の集団的自衛権行使の閣議決定やあるいは安保法制の提案があった、賛成を僕はしているけれどもというある若者が私が座り込んでいるときに、でも反対の人たちのお話も聞きたいというふうに寄ってきました。街頭でマイクをその彼に渡して言われたことは、言われたことから感じたことは、今進んでいる世の中での不安感、この不安があるがゆえに国から守ってもらいたい、安心な平和な暮らしが国を作ってくれる、そういう思いが私にはひしひしと感じられたわけであります。立っているところは賛成している人も反対している人も同じ地面に立ち、同じ暮らしの中にあります。私たちは今回の戦争法案反対の論点はもちろん集団的自衛権の行使も後方支援もあるいはそのやり方も憲法違反だということを主軸にして訴えてきました。そしてまた与党の皆さんから憲法違反というところではなかなか国民の理解を得られないので安全保障の方に論点を変えてきました。隙間のない抑止論を作ることが、隙のない抑止論を作ることが日本の平和を守る道だというふうに参議院に議論が移ってからはそちらに議論が移っていきました。でこれに対して有効に私たちは反論しきれたのかということがやはり反省として残ります。9月1日になってから信州大学の久保先生から中国が日本をどう見ているのかという提起がされました。それは日本は歴史的に中国をずっと侵略をし続けてきたし、あの日中戦争でも侵略をし尽くして、そして太平洋戦争がなければそのまま中国は負けていたかもしれない、そして太平洋戦争であれだけ痛めつけられた日本が奇跡的な復興をし、そして近代的な兵器で武装をしている、中国から見れば日本の方がよっぽど怖いし恐ろしい、こういうふうに見ているというお話があったこと、それから信濃毎日新聞に載っていた高校生や中学生がアメリカに取材に行った記事が私は心に残っています。アメリカに行って子どもたちがジャップというふうに、そこをどけジャップというふうに言われたことが本当に今も日本がアメリカの中では差別を受けているんだ、そういう記事が8月の中旬でしたかね、載っていたことを思い出します。国際関係の中で
日本がどのように生きていくのかということも私たちはもう一度考えなければならないことだというふうに思いましたし、同時に参議院の議論の中で山本生活の党の山本太郎さんから何度か問題提起がありました。そもそもこの安保法制はアメリカに約束をして作ってきた法律ではないか、そして日米安保協定、日米地位協定の下で何も日本はアメリカに対して言えないのではないか、こういう問題提起もありました。実は第3回の信頼シンポジウムの中で前京都大学の教授でありました小出弘明先生からも原発と戦争というテーマで講演がありました。日本はウラン濃縮やあるいは原子力発電所、そして再処理能力、この3つをすべてすでに持っている、つまり核兵器を作る能力を持っている、世界中でこの核兵器を作る能力を持っているのは核を持つ5つの大国と日本しかないんだ、そして日米原子力協定はすでにアメリカでは原発を作ることはもうやらない、その代わりに日本で作らせてその儲けだけをアメリカが得ていくんだ、そして本来日米原子力協定は日本が核武装をしないためにあるはずなのに、中国と対抗させるために核武装を日本がアメリカの属国である限り許されているんだ、まあ、こういう発言もありました。私たちは改めて今回の安保法制の議論を通じて日米安保条約の問題や地位協定、あるいは日米原子力協定の問題にもやはり深く考えを及ばさなければならないということも分かりました。この他にもこれから私たちが取り組まなければならない課題はたくさんあるというふうに思います。具体的に言えばまずはこの憲法違反の法律でありますから違憲立法の訴訟を起こすこと、これが全国つつ裏々で起こして、できれば私たちはこの松本市内で原告になっていただくための学習会を各地域で作って全国で本当に大勢の皆さん、圧倒的な市民の皆さんがこの違憲訴訟の原告になってもらう、そしてもう一つは法が施行された場合に実際に自衛隊が海外で戦争をしに行くわけですから、それを止める、具体的にそれは止めなければなりません。これは止める戦いをやらなければならない。そして3つ目にはこの違憲立法をした政権の息の根を止めることです。この法案に賛成をした国会議員を次の選挙で落とすこと、私たちがやらなければならないことはたくさんあります。ありますが、しかし私たちはこの運動を通じていろんな人がこの運動に関わってくれたこと、特に若い人たちが本当に大きな声を出し運動に関わってくれた、これが私たちの希望です。必ずこの法案を廃案にし、戦後70年続いてきたこの日本の人を殺しもしないし殺させもしない、この日本をもう一度取り戻しましょう。